熊本と大分、宮崎を巡る旅の続き、第2回です。船井城跡に到着。かつて海辺に面した船井城は、白土の塀とまるで水上に浮かぶその姿から白地城とも呼ばれています。40層の天守を持ち、23の櫓と5つの門、3カ所の廊下橋が築かれていましたが、現在は戦災などにより失われています。臼杵に到着。臼杵城があったところはかつては海島と呼ばれた島で、島の西に干潮時に現れる干潟の陸地でつながるのみという天然の要害を成していました。その後城郭化するため干潟を干拓して、現在のような城下を形成しています。臼杵城の近くにある仁王座歴史の道は、臼杵の城下町で主に武家屋敷や寺院が集まったエリアです。綺麗な石畳の道や町並みも綺麗に残っており、江戸時代の姿が簡単に想像できます。阿蘇山の火山灰が固まってできた凝灰岩の丘に切通しを作る独特な景観も魅力的です。臼杵石仏に到着しましたが、開園時間には早く時間がないので残念ながら出発。国宝にも指定されている臼杵石仏は、その規模と数量において国を代表する石仏群とのことですが、あまり興味がないのでパスすることにしました。こんなのがいっぱい岩に刻まれているようです。豊後二見ヶ浦に到着。豊後二見ヶ浦は初日の出のスポットとして有名です。夫婦石を結ぶ大しめ縄は長さ約65メートル、最大直径約75センチメートル、重さ約2トンで、1994年にはギネスブックに掲載されました。今回は遊歩道が工事中で近くまでたどり着けませんでした。佐伯に到着。まずは佐伯、海の四条丸でごまだしうどんを食べます。ごまだしは底引き漁において年間を通して取れるエッソという魚の焼いた身をほぐし、みりん、醤油、砂糖にたっぷりのごまを加えたペースト状の佐伯の調味料です。魚介の味が効いており美味しかったです。農家山公園、東展望台に到着。ここから佐伯重工業の造船風景を見ることができます。私が来た時は残念ながらまだ作り始めでよくわかりませんでした。造船作業を見る機会も多くないので、興味がある方は行ってみてはどうでしょうか。佐伯城跡を散策。佐伯城は初代藩主毛利高政により1602年に築城されました。明治維新後は廃城令により廃城となり、三の丸以外の建物は全て払い下げ撤去されています。明治まである城は大抵道は整備されていますが、本丸まで登る道はひどい参道です。1637年に麓の三の丸に中心施設が移されたので、その影響でしょうか。歩くときは運動靴で行くことをお勧めします。
案内板などあまりないので注意して歩いてください。私は目的と反対側の登山口に出てしまい、駐車場まで戻るのが大変でした。日向岬に到着。まずは馬ヶ瀬に向かいます。途中にある細島灯台は江戸時代から常夜灯が設置されていたと伝えられています。明治末に海運の発展に伴い細島港の整備が進んだので、宮崎県が灯台を建設しました。現在は国に移管され、平成3年の改良工事で今の姿になっています。馬ヶ瀬の突端へ向かう手前の展望台からは高さ70メートルにも及ぶ柱状節理の断崖絶壁を眺めることができます。展望台が新しくなったようで、床は透明なガラス張りになっています。日向岬の突端に位置する馬ヶ瀬、太平洋の水平線を広く見渡すことのできる景勝地です。馬ヶ瀬の名前の由来は、盛り上がった岩肌を海から見ると馬の背中に似ていることから名付けられたと言われています。願いが叶うクルスの海に到着。クルスの海は柱状節理の岩が波の浸食で東西200メートル、南北に120メートル、高さ10メートルにわたって裂け、十文字に見えることから呼ばれています。クルスとはポルトガル語の十字を意味します。また十字に割れた岩の底に小さな岩場があり、合わせると叶うの字に見えることから、ここで祈りを捧げると願いが叶うと言われています。ニミツに到着。高鍋秋月藩の港町として栄えたニミツは、風光明媚な町並みが今も色濃く残っています。国の重要伝統的建造物群保存地区に選定されており、海鮮問屋がの木を連ねた江戸末期頃の面影を残します。また神武天皇が東に向かった出発の地とも知られ、日本海軍発祥の地とされています。到着した時間が遅かったのか、店はほとんどやっていませんでした。宮崎市に行く途中に面白いものが目に入りました。高架の上にソーラーパネルらしきものが設置されています。最初はなんだかよくわからなかったのですが、かつてはリニアモーターカーの試験場が宮崎にあり、その廃線跡の効果を太陽発電に利用しているそうです。宮崎神宮に到着。宮崎県は長いですね。到着時は真っ暗になってしまいました。一応起きたのでお参りをしていきます。人吉駅に到着。大村横穴郡は
古墳時代後期の6世紀から7世紀代の映像と推定される古墳です。駅を利用する人にとっては当たり前の光景なんでしょうが、こんな古墳が駅の目の前にあるなんてすごいですね。また1911年に建築され、国内唯一の現役石造機関庫の人吉機関車とも見どころです。 SL 人吉が運行中は、ここに収められる蒸気機関車を一目見ようと多くの人が訪れます。また機関庫の裏には蒸気機関車を方向転換させるための転車台があり、その姿を近くで見ることができる見学ゾーンも設けられています。人吉城跡散策。人吉城は鎌倉時代から幕末までのおよそ700年間、相良市の中心だった城で、日本百名城の一つです。江戸時代には人吉藩の藩庁でありましたが、1871年に廃藩置県により廃城となりました。その後、1877年に起こった西南戦争では、西郷隆盛軍の拠点となったため戦場になり、この際に幕末に再建された建造物も全焼しています。高台にある城跡からは人吉の町が一望できます。少し時間が余ったので、人吉温泉元湯に立ち寄ります。人吉温泉元湯は創業昭和9年の昔ながらの味わいある公衆温泉です。球磨川がすぐ近くにあるため、2020年の熊本豪雨で元湯温泉も約2メートルほど浸水被害を受けましたが、今は見事に復旧しています。源泉は約50度の弱アルカリ性の泉質で湯量は豊富。温泉はかけ流して、浴槽から惜しみなくお湯が溢れます。レトロな内装も良く、いいお湯でした。山の中の海軍の町、錦、秘密基地ミュージアムに到着。人吉海軍航空基地は、太平洋戦争中の1943年に海軍により建設が開始されました。1944年に人吉海軍航空隊が発足し、飛行機乗りの育成が始まります。その後、戦況の悪化により教育施設から特攻訓練基地、そして本土防衛基地へとその役割を変えていきます。本土決戦に備えた膨大な数の地下施設の建設は秘密裏に進められており、地元の方にもその存在は知られていませんでした。地下基地の存在が分かったのはつい最近で、アメリカの資料から判明しました。戦後70年以上その存在が知られていなかったのは驚きです。ミュージアムが作られたのが最近なのはこのような理由だそうです。地下施設は戦争の史跡としてだけでなく、コウモリの生態調査の場所としても重要な場所になっています。コウモリの糞がこのように落ちています。こちらでは、赤トンボの愛称で知られる93式中間練習機も展示しています。機体はなんと布でできているそうです。矢黒の切通を散策。矢黒の切通は、山に幅 2.5 メートルほどの道を掘って作られました。今でも迫力ある風景が200メートルの凝っており、荷車などの轍の跡なども見ることができます。今は切通の横に立派な舗装された道が作られていますが、切通の高さが15メートルほどのところもあり、その高さを登ることを考えると当時は重宝されたのでないでしょうか。
近くに来たので再び泉ふもと武家屋敷群を散策。時間がないのでゆっくりできなかったですが、相変わらずいい街並みでした。日本一の石段に到着。ここは3333段の日本一多い石段階段があります。早い人だと25分ぐらいで階段を登っているみたいですが、私は階段の先にある社会院まで行き、往復で2時間ぐらいかかりました。100段ずつカウントアップする標識があるのですが、見るごとに心を折ってくれます。頂上になんとか到着。着いた時はすっかり真っ暗に。登った後は達成感はあります。上から見た夜景も綺麗でした。階段の先にある社会院に着きましたが、何も見えませんでした。寺坂水源に到着。南阿蘇水の生まれる里白水高原駅近くにある寺坂水源の湧水量は毎分5トンあります。南阿蘇鉄道の鉄橋の下には木出しており、お寺の門前にあるためみたらしとしても使われています。水は地底の砂を勢いよく吹き上げて湧いており、その豊かな水量で地域住民の生活用水として今でも貢献しています。阿蘇地獄に到着。阿蘇地獄は、泥湯で有名な、スズメの湯。清風荘で使っている源泉です。清風荘の上にあり、宿を通り過ぎて上がってしばらくすると、火山ガス噴出によって草木の生えていない風景が現れます。阿蘇地獄は露天風呂もあり、入ることも可能です。試しに入ってみましたが、私が入った時はぬるかったです。熊本県を車で走っていると、お弁当の開いの文字がやたらと目に入ります。気になったので入ってみましたが、すごいボリュームでした。口がやけどするほどの出来立て、熱々の丼ですごく美味しかったです。高森丼の杉に到着。樹齢400年以上、幹回りは10メートル以上の日本の杉の巨木です。戦国時代に当時の高森城主であった高森与の神惟清と側近が薩摩島津氏の信仰を受けて逃げ、自陣を下地として伝えられていることが高森丼の杉の名前の由来となっています。肉用牛が放牧されている牧草地の中にある。通行させてもらっていますので、牛を刺激しないように注意しましょう。上式御熊野座神社に到着。参道に100基近くの灯籠が並ぶ上式御熊野座神社は、イザナキの御子とイザナミの御子と岩君大将軍が祀られています。人気アニメ映画の舞台としても知られ、その幻想的な雰囲気はまるで異世界にいるような神秘的な雰囲気があります。神殿のすぐ脇からはさらに上に登る通路があり、ウゲと岩へ向かうことができます。ウゲと岩には竹岩辰野御事の従者の木八方子が蹴破ったといわれる縦横10メートル以上の大風穴があります。ウゲと岩は巨大な岩山を大きな風穴が貫いていることから、どんなに困難な目標でも必ず達成できる象徴として
合格、必勝、残り役があると評判で行ってみたかったのですが、神殿を見て満足し帰ってしまいました。また見に行きます。阿蘇神社に到着。肥後国区日宮である阿蘇神社は全国に約500社ある阿蘇神社の総本社で、神武天皇の神尊で阿蘇を開拓した竹岩辰巳事など12柱を祀っています。古代からの有力氏族である阿蘇氏が大宮司を務め、現在も続いています。縁結びの松の名前は陽極、高砂の松にちなんでいます。男性は左から2回、女性は右から2回回るとご利益があるとされるので、いろいろなご縁をいただけるように回っておきました。日本三大楼門に数えられる阿蘇神社の楼門は残念ながら工事中でした。大観光展望所に到着。阿蘇の北外輪山の一方で、かつて遠見ヶ花と呼ばれていました。その名の通り360度の大パノラマが楽しめるビュースポットで、阿蘇の町並みや阿蘇五岳、九十連峰までが一望できます。押戸石の丘に到着。押戸石の丘は古代人の祈りの場所だったと言われ、人工的に配置された石がいくつも点在しています。ピラミッドの形をした巨岩石やシュメール文字が刻まれた鏡石などがあります。見ましたが、どこが文字だか分かりませんでした。日時計の役割があったとされるハサミ石は、下しに岩の隙間から太陽が昇り、当時は太陽が沈む地点になっているそうです。また石に磁力がある押戸石は、このように石に磁石を近づけると磁石が動きます。道中にすがる崩れの飛天望所を発見。ここは2016年の熊本地震で最大級の斜面崩壊となったすがる崩れが発生した場所です。その被害を後世に伝えるため、自然災害伝承碑が設置されました。この展望所からは、崩落した旧阿蘇大橋の橋桁と新阿蘇大橋の両方を望むことができます。熊本城に到着。加藤清正が中世城郭を取り込み改築した平山城の名城で、明治時代には西南戦争の戦場となっています。築城の名手として名が高かった清正が築いた城は、完成後200年以上経っても難攻不落の堅城に変わりなく、西郷隆盛に官軍に負けたのではない、清正公に負けたのだと言わしめています。2016年の熊本大地震で天守閣など大きな被害を受け、現在も復旧作業が行われています。今回は時間がないため城を横目で見つつ出発。長部高い小路に到着。日本一観覧車のある有明海に干潮時のみ現れる漁業関係者専用の道です。満潮時には海に沈む道路で、夕日や海の中に立ち並ぶ電柱は幻想的な雰囲気があります。今回到着したのは昼間の干潮時で、ムツゴロウなどの干潟の動物も見ることができました。今度は満潮時の風景も見たいですね。
熊本空港でも紹介しましたが、ワンピースの熊本復興プロジェクトでジンベエ像が設置されています。お越し機会が展望所に到着。夕日のスポットとしても知られ、干潮時には干潟の砂紋を見ることができます。長べたかい小路と合わせて干潮時間に時間を合わせていくことをお勧めします。三峯四港に到着。三峯四港は1887年に福岡県で採掘された石炭を上海など海外に輸出するための起点として、オランダ人技師の設計により築工されました。756メートルにも及ぶ石積みの不等や水路、建造物などは築工後1世紀を経過しても明治、大正時代の面影を残しています。高山に到着。松島町の東方にある標高117メートルの小山で、天草五峡と松島の島々や雲仙までも一望できます。またここから見える夕日の絶景は日本の夕日百選に認定されています。やたらと B 級グルメを主張しているスーパーで天草大王をコロッケ購入。日本最大級の地鶏天草大王のもも肉をコロッケに入れたものでした。天草市佐吉集落に到着。佐吉は1569年、イエズス会の修道士によって布教が開始され、ほとんどの村人がキリスト教徒となりました。そして佐吉集落は信仰拠点として重要視されてきます。江戸幕府がキリスト禁教令を発布すると信徒への迫害が強まりましたが、佐吉集落では多くの信者が潜伏キリシタンとして信仰を続けました。現在の佐吉教会は1934年に建てられました。建てられた土地は弾圧の象徴である踏み絵が行われた吉田松屋役宅跡が選ばれています。そして禁教時代に厳しい踏み絵が行われた場所に現在の祭壇が配置されていると言われています。教会は先頭の上に十字架を掲げた重厚なゴシック様式で、その堂内は国内でも数少ない畳敷きになっています。大江天主堂に到着。丘の上に立つ大江天主堂はキリスト教会近後天草で最も早く作られた教会です。現在のロマネスク様式の建物は1933年に地元信者と協力して建立しています。敷地内にはパーテルさんとして親しまれたガルニエ神父の像やルルドの聖母マリア像があり、今でも天草キリシタンのシンボル的な存在となっています。富岡城跡に到着。砂州でつながった富岡半島に築城された平山城です。砂州の御師か陸からの攻撃ができず、極めて攻撃しがたい天然の要害のため、島原の乱の時は数に勝る一騎軍を撤退させています。1670年に城の維持管理が領民への負担を強いていることに疑問を感じていた領主が富岡城を廃城。これは戸田の破城と呼ばれ、良作として後世に評価されています。パイ岩に到着。海水の力によってできたと思われる変成岩で、女性の乳房にそっくりな形をしています。しかし到着時は満潮でおっぱい岩は見えず、干潮時にしか姿を現さないので、見学の時には潮汐表の確認が必要ですね。お腹が空いたので熊本県のお惣菜ちくわサラダをお弁当の平井で購入。ちくわサラダはちくわの中にポテトサラダを入れ揚げた熊本のローカルフードです。お弁当の平井は熊本県のお惣菜ちくわサラダの発祥の店でもあります。初めて食べましたが、この組み合わせもありですね。祇園橋に到着。祇
祇園橋は国の重要文化財に指定されている。長さ 28.6 メートル、幅 3.3 メートル、国内最大級の石造桁橋です。天草の乱の時の激戦地であった場所、1832年に建築されていますが、後世の研究によると実際にはここでは戦闘は行われていなかったようです。現在は危険なため橋を渡ることはできなくなっています。通潤橋に到着。通潤橋は大和町にある農業用で使用されていた水路で、橋長は78メートル、幅員は 6.3 メートル、高さは20メートルの石造単アーチ橋です。肥後石工の技術レベルの高さを証明する歴史的建造物であり、国の重要文化財に指定されています。現在は主に観光放水用に通水されていますが、常に放水が行われているわけではなく、農繁期や凍結する冬の時期は行われていません。見学する際には放水する時期や時間についてホームページで確認してください。今回の旅はこれを見るために時期を合わせました。放水時間も15分ほどしかないので、なかなか合わせるのが難しかったです。熊本空港に戻り、今回の旅はこれで終了です。今回も温泉やいい景色、美味しい料理などを満喫できました。次回もいろいろなところに行ってみたいものです。トータル走行距離は1906キロでした。ご視聴ありがとうございました。よければ他の動画も視聴していただけると嬉しいです。